あんな状況じゃ無理よそれに途中から怒っていたし。 そして誰もいなくなった。 白羽らさんえ、うんずいぶん早く案内が終わったのね教室に戻るところかしら私の方は案内役の方が急な用事が入ったらしくてすぐに別れたの凶縮されたのだけど 大体の間取りは入学前のパンフレットでわかっているしわかりづらい部活動の説明は受けたしね。 白羽さん、こっちよ、こっちああ、花弔さんここがレッスン室。バレエの授業に使われるそうよあら、どうしたのどうしたの 私が案内すぐにあもしかして急ぎすぎて疲れちゃったえ、いえそうじゃないわそう私、嬉ししくなるとつい夢中になっちゃう癖があって早足になってたのかなって思って。 心があったら気にせずに言ってね し立ち振る舞いも背筋に芯が通っているように見えたからもしかしたらと思っていたのだけど違うよね。 なんて不思議な気持ちだわクラスメートにレオタード姿を見られるわけだしちょっと恥ずかしいわよね白羽さん日がよく当たるように作られてるのね少し暑いわ次は もう少し涼しげなところに行きましょう。 なかなかの蔵書よねすごい本当に私が夢見た通りの図書室だわ 雰囲気ができすぎているというか私もそう思ったわでしょでも案内してくれた上級生の話だとあんまり人気のない施設みたい今時の本は置いてなくて古書ばかりらしいからそうなんだ 昼と放課後は解放されているそうだからまた来ましょうまた来ようと言ってくれたそれじゃ次は私のお気に入りの場所を案内するわね次の場所へ行きましょう白羽さん クラブよこんなに立派な設備があるなんてすごいわよねこれで正式な部ではないって言うだから驚きよ正式な部じゃないそれじゃ 違うの予想は出ているそうだし学院で公認されている正式な部は合唱部,運芸部天文部、部天の3つだけなんです、ね、でも他の生徒が学びたいって自発的に人を集めてクラブにしたものが手芸クラブや美術クラブそれにこの料理クラブなんです、ね

級生に案内されていたときにはじっくり見られなかったからもう一度見に来たかったの。 品が置いてあるなんて私も手に入れるのが大変だったのにやっぱりこのいうの専門店に行かれるのええ自分で比べてみて取り寄せるのやっぱり品質が違うわ匂いでわかるもの 普ーなのねダージリンやアッサムみたいな王道を選んでいるのではないものねウバを選ぶところを見るとミルクティーが好みなのかしらでももったいないわよねウバは綺麗な紅色なのにミルクを垂らしてしまうからダージリン マニアじゃなかったマニア <laughs> そうねそう言われるのは少し嬉しいかもでもさすがミッションスクールよね専門店以外でこんなに種類が揃っているのを初めて見たわやっぱりお茶会とかあるのかしら

いつのことだろうこの学院に来る前の少し前の記憶違うもっと前 あの時感じたのはアンドだ違う私があの時受けた感情は別物だ母が亡くなった日は今の私が私になった日だ 父は私が耐えられぬほど寂しいのだと勘違いしていた父は無口になった私をおもんぱかっていた。 ずるいそれ私的に狙っていたやつだったんだけどええー、ずっと食べなかったからいいと思ったのにうん購買で売っているものにしてはなかなかの味だねただグラニー糖とクリームの配分がもう少しうまくやられれば生クリームがもっとおいしくなってもな